想的なロボット掃除機って？なんもしなくても、掃除を全部やり終えてくれるのが理想。でも現実はそう甘くない。一番埃が溜まりやすい家具の足が密集してる場所は掃除できないし、棚の下とか入っていけないし、壁際のゴミは完全スルー。そこで、じゃんじゃん、スイッチボット K10 プラスプロ。直径 24.8cm のコンパクトボディで、狭いところもスイスイ、家具の隙間にもどんどん潜り込んで、ギリギリまで壁に近づいてゴミをかき集める。距離センサー搭載で、周囲の環境を完璧に把握。お掃除がこんなに細かくて丁寧なロボット、他にはなかなかいないよ。